こんにちは、西城秀樹です。こんな風に君と二人っきりでおしゃべりできるチャンス滅多にないから、今日は何でも話しちゃうからね。秀樹くんはね、今乗りまくってますからね。まずは一通り自己紹介から。本名は木本達夫。生まれたのは昭和30年4月13日だから、今にまさに花も恥じらう17歳、広島県で採れた17歳の男性なんだよ。身長はね、180センチで、体重がちょっと少ないんだな。57キロなんだ。足のサイズはね、25.5センチ。なんとかの大足なんて言ったらぶっ飛ばしちゃうからね。得意なスポーツはね、そうだな、やっぱりなんと言っても水泳かな。県大会で中学の時に1位ぐらいに優勝したけどね。今ではもうちょっと衰えちゃったかな。趣味としてはミニカー、バッジなど、その他いろいろ集めてることは集めてるけど、特にバッジなんかが一番多いね。とまあここまでは誰にでも話すことはできるんだけどね、これからは君だけにこっそり教えちゃうからね。みんなには内緒にしといてよ。あのね、あ、もうちょっと寄ってくれるかな。そうすると話しやすいんだけどな。じゃあ内緒だからね。これは今住んでるとこはね、東京都渋谷区なんだよ。一人暮らしじゃないけどね。最初のうちはやっぱりマネージャーとかそういう風に居候中だったんだけど、今はもちろんまあ一人だけどね。全部自分でやるんだからね、僕。料理なんてあんまりかっこいいもんじゃないけどさ、自分でやるのは。でも、結構うまいんだぜ。得意なのは卵焼きとかさ。ホットドッグなんかも一応はまあまあできるんだけどね。それにチャーハンとか、カレーライスなんか得意中の得意だよ。いつか遊びに来たらぜひご視聴しちゃうよ。え？胃の薬持ってくるって？まあ言ったな。それはないだろ？それじゃあね、僕のね、掃除の仕方なんかも教えちゃうね。洗濯とかそういうのもやっぱり週に一回まとめてやってね、洗っちゃうんだ。もちろん洗濯機を使うけどね、やっぱり自分でたまに手で洗っちゃうのもあるけど、洗濯機使う場合が多いな。それから、プライベートタイムはだね、レコード鑑賞はもちろん、まあ、勉強のためにやっちゃうし、それにあとはミニカーなんかで遊んだりするけどね。まあ、そういったところだ。いろいろもう話しちゃったけど、今度は僕から質問だよ。RCA レコードから出した僕のデビュー曲、恋する季節、どうだったかな？あ、それから、この間出た僕の2枚目のレコード、恋の約束も聴いてくれた？いい歌でしょ。まだだったら早く聴いてみてね。あ、もう出かけなくちゃいけないんだ。残念だけど、またきっと会おうね。